2本立ちに見えたんですが、そばに寄ってきて笹の葉をかき分けたら、もう1本小さい水芽が出てきているんですね。これ元の株の中心はこの辺だったかもしれませんね。腐ってるところですね。でこちらの、まあどっち、2本とも同じような太さなのでちょっと迷いますが、こちらの方は巻き葉が出てきて、もっと気温が上がればこの巻き葉がさらに伸びていくように思いますね。こちらはまだ巻き葉が出ていません。まあこれはちょっと難しい判断になりますが、これはまあ掘り上げる大きさではありませんから、残しておくとしてもどちらか一本掘り上げようと思うんですが、まだ動いていない、つまり巻き葉が出てきていない方を掘り上げようと思いますね。動き始めている方はできればそのままにしておいてあげたいですね。小さい水芽とこちらの巻き葉が出てきているのを残して、もう一本をちょっと掘り上げてみようと思いますね。